こんにちは、酒井翔吾です。皆様、大型連休いかがお過ごしでしょうか。8ビットミュージックに関する、あれこれ第2回目。どうしても技術的なことが多くなってきてしまいます。ですが、それはちょっとつまんないので、例題を用いて、こういう場合にはこうなるなとか、やりたいと思って例題を作りました。モーツァルトの、ケッヘル545、ソナチネアルバムにも入っているピアノソナタ、これを、まず例題としてやってみたい、ご紹介したいと思います。まずピアノ版の状態で一度聴いてください。たったこんだけと思いんだったと思いますけれども、このたった、4小節を、まともに鳴らすためにどんだけ大変かっていうのが、この8ビットミュージックの難しいところです。さてこれを、ベタ打ち、ベタ打ちっていうのはベロシティっていうのは鍵盤を叩く強さですね。これを一定にして、ゲートタイム、音符の長さを一定にしたベタ打ちでこれを8ビットミュージックで再生するとどうなるか。この場合、右手と左手それぞれ1音ずつしかありませんので、両方とも区形波でやってみましょう。区形波の 50%、50% とは何ですかということもあると思うんですが、2分20秒でとても説明できない。それは明日に譲りましょう。いかがになりますでしょうか。どうぞ。さて、この電話の待ち受けのような味気ないこの音がどうやって、生まれ変わるか、明日から追っていきたいと思います。はい、ありがとうございました。はい、皆さんこんにちは、酒井翔吾です。こうやって猫を抱いてるのはゴッドファーザーのパロディです。昨日、導入紹介、そして今日は、例題の紹介をしたので、まだ何でしょう、本編になかなか入らないので質問もへったくりもないな。本当はここで質問とか、間違いの指摘などあれば、そういったことについても修正などしていきたいなと思ってるんですけども、多分本編ずっと中では、触れない、BPM についてちょっと今日話したいなと思います。家庭用ゲーム機のその初期の頃、各社ゲームメーカーいろいろありましたけども、各社でサウンドドライバーというのは、独自に作っていました。スーパーファミコンからは、任天堂さんが、そういった環境を提供してくださったので、割と各社似たような環境でやってると思うんですけども、最初の一発目っていうか、そのファミコンの時代っていうのはもう、各社がもう独自にドライバーを作ったので、皆さんどうやったのか実言うと分かんないんですね。そこら辺の話をね、いろんな方に聞いてみたいと思ってるんですけども、今度はそういったことを聞きに行く旅にでも出ようかと思っています。でうちのっていうか、前々職であったデータイーストは、独自のドライバーを持っておりましたが、テンポを決める BPM を決める、ところが0から65,535という、口がありまして、その65,535っていう値を入れたとしても、BPM としては150がマックスだったんですね。要は BPM、テンポ150以上を書こうとすると、分解能を半分にして、何でしょう、ヒューマンプレイングなものはもともと諦めてるんですけども、分解能をかなり、荒くしてなければいけない。その65,535がマックスの時の150の時に、四分音符は分解能はどんだけだったかというと24だったんですね。で、そうすると、四分音符が24ってことは、16分音符っていうのは、4、6、24、6か。
16分布は6フレーム、が4つで24っていうようなことで150で、そういった状況にあって、それからずっとデータイストをやめ、その後の春研究所に勤めて、とあるソフトの開発で任天堂さんの曲をたくさん耳コピーすることがありました。はい。そしてこの土管工の、あの有名な今映画の大ヒットしてますけども、あの方の曲をコピーするときに、コピーする際にまず BPM を測るんですね。1分間ストップウォッチを持って、タタッタッタタッタッタッタツタッツタッタッタッ数えていくと1分間で100だったんです。で、ぴったり100だわと思って驚きまして、なぜ驚いたかっていうと、僕はなんでしょう、メトロノームに結構縛られてて、120を基準として6単位ですごく BPM を管理するやり方にちょっと自分の体が慣れすぎてちゃってて、108、102ってきたら、それだとは96で100っていう BPM を選ぶってことはあんまりなかったんですね。なので、100なんだ、面白いなと思って、で、100、もう例えば BPM100 っていうのはもうマリオの曲を思い浮かべる、1の1の曲を思い浮かべると、100が思い浮かべる。その歌を歌えば1分間に100こう叩ける。で、なんでまとめてそうやって、任天堂さんの曲をこうやって耳コピーしていくと、100とか150が多いんですね。不思議なことに。で、それはサウンドドライバーが多分そういったものを要求してるんじゃないかと。ちょっと僕もどんな環境開発か知らないんですけども、はたと思って分かったのが、今言いましたけども、家庭用ゲーム機当時は1フレームっていうのは、じゃなくて1秒間に60フレームなんです。1秒間に60フレームってことは、1分間に3600のフレームを叩く。で、音楽の BPM っていうのは1分間に何回ビートを叩くかなんですね。なので、1分間に120っていうのが僕が基準だとすると、それをフレームに直すと、四分音符っていうのは30フレームなんですね。30フレーム、要は2秒間で1小節なので、2秒間で1小節なので、0.5 秒ずつ、つまり30フレームずつが四分音符。そうすると、それを四分音符を16分音符にしようとしたときに、いくつになるかっていうと、7.5、7.5、7.5、7.5なんですね。そうするとフレームとしては割り切れない。なので、8フレーム、8フレーム、7フレーム、8フレーム、7フレームみたいなことで、ごまかして、チチチチっていう16を表現するんですね。データイストはそういったいわゆる揺らぎも、とりあえずうまく調整してやるような環境が用意されていたので、僕は何の、思いもせずに120っていう、BPM だったらそれを入れて、そして16本振ったらチキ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 、もう本当に普通に、入れ込んでたんですけども、後になって思うと、あれはフレームからずれてたんだなってことが分かりまして、じゃあぴったりくるフレームは何なんだろうって考えると、1分間に3600回3600フレームあるってことは、16分音符をきれいに出すためにはいくつだったら可能なのかって考えると、100と150しかないんですよ。しかないって、もっとゆっくりになればもっといっぱいあるんですけども、16分音符を、150、3600、1分間3600を150で割ると、いくつだ ?3600 割る150。24なんですね。24ってことは、6ずつ、6フレ、6フレ、6フレで叩いていくと16ビートが刻める。4ずつ刻めば6連音符ができる。100だったら3600割る、100だから36ですね。そしたら99999で16ビートが作れる。6連符は66666で作られる。っていうふうに、その揺らぎをどっちかのフレームに寄せるってことをせずに、うまく切り分けられる。本当にジャストなマシンビートが刻めるっていうのは、150か100しかないんですね。
それに気づいてから、これは綺麗なリズムを刻むために100か100しかない、150しかないんだってことに気づいてから、なるほど、マリオの1の1はタタッタツタタッタ100のビートっていうのは、そういうことかっていうのが分かりまして、僕はそのそこをあんまり深く考えないままにデータリストをやめて、でその後、そういったマリオの曲を深く耳コピーしなくちゃいけない機会が訪れたおかげで気がついたんですけれども、そんなわけで、そのフレームっていうもの、ちょっとこういったことはプログラマーさんとかそういったことが詳しいので、もし間違ってることがあったらぜひ教えてください。1分間に60フレーム叩くゲーム機、8ビットのゲーム機がですね、そういった時には、そういった BPM が、何を言おうとしたんだっけな、ちょっとこんがらがってきちゃいました。数字は弱いですからちょっとごめんなさいね。とりあえずそんなわけで、今日の第2回目はこんなあたりにしましょう。明日から第3回目からは割ともう技術的な音の話になります。今日は、2回目なので、音とは関係ないそのフレームと BPM の関係についてちょっと雑談的に話してみました。はい、ありがとうございました。失礼します。